まあ5年後とかに収穫できるんかなってちょっと思ってる方いるかもしれないじゃないですか。それは大きな間違いですね。100年持つコーヒーができます。ああ、いや、皆さん、ね、僕たちの孫、子供たち。さっき、2050年問題で気候変動で、アラビカ種が、作られにくくなるよっていう現状で、じゃあ沖縄は、どういう風な品種を作っていくべきなのか。せっかく歴史のあるアラビカですから、はい、それを大事に育っていってほしいと思ってますね。あ、もちろん、はい、台風とか年中湿度が高いとか問題があるんですけど、はい、これだけはこう心に染みたなというか、思い出の一杯みたいなのってあったりするんですか？そうですね。まあいろんなコーヒー飲んできてますけど。ですよね、はい。ね、どうも、こんにちは。金融です。今回ですね、めちゃくちゃスペシャルな回なんですけれども、まあコーヒー業界を、多分沖縄県のコーヒー業界を5割以上牽引されてる、三本木先生です。はい。三本木です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。で、奥の方はですね、くなみさんといって、はい、まあ、やんばるでコーヒーの栽培をされてる、はい、ということですね。はい、で、今回、松田達夫さんにちょっと紹介してもらって、コーヒーフォーラムっていうのが、まあ、1ヶ月前ぐらいですかね、はい、開催されまして、で、そこで、三本木先生紹介してもらいました。達夫さんから。で、コーヒー塾、コーヒー栽培塾がやんばるであるよっていうことで、ぜひ、参加してみたらどうかなっていうことで、僕も呼ばさせてもらったんですけれども、めちゃくちゃ面白かったです。今回はありがとうございます。とんでもございます。はい。で、まあ、コーヒーされてる方、多分、三本木先生のことは知ってるよっていう方も、もちろん多いかもしれないですけれども、ちょっと軽く、三本木先生の生い立ちというか、はい。コーヒーに関する関わりとか、で今どういうふうな、まあ、活動をされてるのかっていうのを、まあ、ちょっとお願いしてもいいでしょうか。はい。はい、学生の頃からコーヒーの研究して、早47年になります。今年67ですから47年間やってきています。大学生、はい、マスターコース、ドクターコースの途中までコーヒーの光合成について研究してましたけど、はい、研究室の研究じゃ物足りなくなって、コーヒー会社に飛び込みました。神戸にあるコーヒー会社なんですけど、いきなりジャマイカ駐在という、勤務をいたしまして5年間、はい、ジャマイカに駐在しました。ジャマイカに、はい、はい、その後帰ってまたインドネシアに3年間駐在という、はい、すごくハードな仕事をしてきまして、まあコーヒー農園で働いているわけですから、はい、朝6時から夕方まで働くという、はい、それを、はい、かなりやってきまして、はい、そういう基礎の体験があってこそ今こういうふうに沖縄でも指導してますし、うん、ジャイカ の指導員として世界中エチオピア、グアテマラ、あとはタイ、チェンマイですね。チェンマイ。はい。行ったりして、いろんな農家の方と一緒にコーヒーの栽培に取り組んでます。ありがとうございます。はい、ジャマイカ、インドネシア、エチオピア、タイも、グアテマラ。グアテマラも行ってましたね。じゃあもう、アフリカ、中米、東南アジア、全部行ってるんですね。ほとんど50カ国ぐらい行ってますね。で、そこでコーヒーの栽培の現地での方法を学び、それを、ね、まあ、沖縄というか日本に持って来られて栽培の方法をこういったコーヒー栽培塾で、はい、まあ、指導されてるっていうことですよね。はい、指導と言っちゃ失礼なんで、まあ、一緒に沖縄の農家の方と一緒に学ぼうという、はい、こういう取り組みです。なるほどですね。はい、彼らの、やり方を尊重しながら、はい、いきなり否定は絶対しないんで、尊重しながら、はい、良い点を、改善していこうと、はい、そういう取り組みでやってます。はい、ね、アフリカの現地に行っても、はい、決して否定することはしないんで、はい、一緒に取り組むことを信念に思ってます。あ、はい、なるほどですね。コーヒーってギリギリ、まあ、コーヒーベルトみたいな、まあ、人間が作った定義があるじゃないですか、はい、で沖縄県ちょっと入ってないですよね、はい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 、定義として。でこういった、まあ、限界地北限地で栽培って可能性としてはぶっちゃけどのぐらいですか？そうです。沖縄のコーヒー栽培の歴史も明治時代の初めから明治あってますので、はい、歴史は非常に長いですね。はい、で最近になってコーヒー2050年問題、アラビカの栽培地域が半減して生産量半減すると、地球温暖化ですね。そうですね、はい、温暖化の影響でそういうのがあって、沖縄での栽培が注目されているということですね。はい、沖縄でも200軒ぐらい農家さんいるという情報もあるんで、200軒、はい、はい、かなり増えてきてると思うんですけど、はい、その方々はその基本的な情報を得ずに
いきなり飛び込んでやっておられますので。なるほどですね。基本的に苗作り、栽培方法から取り組もうという、はい、そういう栽培塾、栽培実践塾ですね、うんうん、そういうのをやっております。 ありがとうございます。で、すいません、ちょっと自己紹介は忘れたんですけれども、はい、船見さん、船見です、はい、コーヒーの農家さんとして今、はい、活動されているんですよね。はい、そうですね。ちょっとどういった、まあ、経緯でコーヒーとの、はい、まあ、こういったつながりがあったのか、はい、もらっていいでしょうか。はい、僕はもともとコロナ間の時に、オーストラリアの方で、ワーキングホリデーなんですけど、はい、そちらの方で2年間農業をして、こう、生計を立てていって、すごい。近いこの熱帯地域で、まあ、バナナだとか、まあ、そういったパイナップルとか、そういったものの生産に、仕事を務めさせていただいていて、で、もともと沖縄県の方には、新卒の時に、こっちに越してきていて、沖縄にすごく馴染みがずっとあって、うん、農業を、こう、日本に帰った時に農業をまだまだ続けていきたいなっていう気持ちが、海外で芽生えていて、同じ熱帯地域の沖縄県に越して、しっかり農業やりたいなっていう気持ちで、まず、沖縄県北部の方に、入ってきました。はい、初めはですね、海外の方もそうだったんですけど、どちらかというと機械的な大規模農園の方でお仕事を農業していて、本当に簡単な収穫ばっかりしてたんですね、はい、で沖縄県の北部の方の一番最初農業をスタートしたパイナップル農家さんだったんですけど、うん、東村の方ですごく大規模のところでひたすらパイン積みとかをしてたんですけど、その時に天佑さんの動画を、はい、まあ、熱帯果樹っていうのもあってすごく見ていて、ありがとうございます、はい、こちらこそありがとうございます、はい、で本当にその時にですね、タイムリーに行政の方にこう新規就農で独立したいなっていう話とかをこうどんどんしてた時に、まさに東村の方でハーモニーファームの比嘉恵理子さんの方の動画を拝見してですね、恵理子先輩、はい、恵理子先輩の方に、はいはい、その時にこのすごく近い補助だったっていうのもあったので、うん、すぐに連絡を取って、一番最初は恵理子さんの方に行って、はい、いろいろ学ばせていただきました。そこから農園の方にこのいた時にいろんなこのコーヒー関係の方がいて、まさに初めてこのスペシャリティコーヒーだとか、それぞれの農園でこんな取り組みをしてるっていうのを理解しながらこうコーヒーを飲むきっかけがハーモニーファームの方であって、そこからすごくこう農業の中でもコーヒーって本当に魅力的な作物だなっていうのがあって、一番最初に入ったのはエリコさんの方からなんですけど、そこからご縁があって今中山コーヒーの方で1年以上収穫をメインに栽培の管理をさせていただいているような感じです、はい、個人的にも、はい、農園を作ってるんですけど、まだまだ本当に新米で始めたってですね、育苗中、はい、今だいたい面積というか規模的には、はい、木の本数的にはだいたいどのぐらいの、はい、はい、自分の畑で管理しているものはですね、およそ800坪ほどは開墾しています。800坪、はい、まあ、でかい、はい、で今まだ植えられているのはおよそ130本ほど、はい、で育苗しているものは中山コーヒー園のお豆だとか三本寺さんのお豆をいただいて1000本近くは、あ、はい、はい、まあ、まだ本当に育苗という段階で、はい、発種しているものとかなんですけど、うん、それほど、はい、それぐらいを管理していて、今新しくまた畑が見つかりそうなので、そっちの方を準備しながら1年後に向けて、うん、苗を育てて畑作りをしていきたいなというところです。はい、ありがとうございます。いやー、三本木さん、なんか楽しみですね。そうですね、こういう若い方、若い方というか楽しみやっていただいてるので、ね、非常に頼もしいです。はい、今回ですね、三本木先生にまあ、出ていただいて、すごく聞きたかったことがあるんですよ。やっぱりそれは沖縄県のコーヒー栽培の、まあ、現状と未来みたいな話をしたくて、まあ、いろんな課題もあると思いますし、安価なコーヒー豆が、海外から入ってくるっていう現状もありますし、さっき、2050年問題で気候変動でアラビカ種が、作られにくくなるよっていう現状で、じゃあ沖縄はどういう風な品種を作っていくべきなのか、で、どういう風に、まあ、売っていくのかみたいな、そういった問題すごく多いと思うんですけれども、まあ、今の現状としては、沖縄県って、アラビカに力を入れてるんですか？それとも、まあ、金ホラ
に力入れてるんですか、どうでしょう。ああ、まず沖縄は今はアラビカに力入れて。あ、そうですか。あの、カネフォーラーを入れたいという企業もいらっしゃいますけど、はい、これは断じてダメなことなんで。あ、せっかく歴史のあるアラビカですから、はい、それを大事に沿っていってほしいと思ってますね。あ、もちろん、はい、台風とか年中湿度が高いとか問題があるんですけど、はい、これはクリアできる課題で、うんうん、栽培方法、まあ育苗で強くするのも重要なことですし、はい、栽培管理を工夫すれば台風にも、まあ、被害があっても少なくできると考えてますし、はい、年中湿度が高い、これはプロセスにおいて非常に大きな問題なんですけど、うんはい、これも工夫しながらやっていければ必ずいい品質になると思ってます、はい、まあ現状非常に希少価値があるので高い価格になってますけど、はい、これを下げるわけにはいかないんで、はいはい、現状の価格を維持しつつ品質を上げていくという、うんうん、そういうのを取り組んでいただきたいと思ってますね。なるほどですね、はい、じゃあそのカネフォーラの方がやっぱり風味に劣るというか味質が劣るからっていうことですか。そうですね、目的が違うコーヒーなんで、はい、インスタントコーヒーとか、うん、缶コーヒーの原料として扱われてるんで、それを沖縄でする、わざわざ沖縄ですることは必要ないと考えてますんで、はいはい、せっかくアラビカ順調に育ててきてるんで、それを大事にしてほしいと考えてますね、うんうん、なるほどですね、はい、アラビカもまあ品種によってはめちゃくちゃいろんなものがあって、そうですね、で今回ちょっと見せてもらったのがムンドノーボーとか、はい、もうすごく枝がこうわーっと垂れていて、なんか女性の後ろ姿みたいな感じの印象があったり、ワイセのカトゥーラはちょっと立ってて、はい、まあ、ワイセって背が低いことなんですけれども、なんか逆立ってるような感じの樹勢が、まあ、樹脂があって、そうですね、はい、まあそういう歴史、古いっていうのはそんなに古くないんですけど、はい、比較的新しい品種なんですけど、もっと古いのはティピカという品種があって、はいはい、明治時代、明治の初めにインドネシアから導入した品種があります、はい、それは大事にしていかなくちゃならない、すごくコーヒーの品種の中でも最高級と言われる品種なので、うん、はい、それを大事にしていってほしいと思いますね。沖縄県でのティピカ、ティピカです、栽培、はい、結構ティピカってその200農家やられてる方で皆さんされてる、いや少ないです。あ、少ないんですか、はい、なんで少、まあもともとの苗が少、栽培農家が少なかって、はい、ここの中山農園ぐらいだと思ってます、はい、あ、本当ですか。これをやっぱし普及していく必要があると思ってますし、はい、台風対策として先ほどねおっしゃった背の低い矮製のコーヒーを導入していった、はい、松浦とかカツアイですね、うん、はい、カネフォーラの血が混じってない品種、矮製の品種を導入していくのがいいと思ってますけど、うん、はい、まあ基本的に品質のいいコーヒーを頑張って育てていってほしいというのが私の願いですが、うんうん、はい、今沖縄コーヒー農家さんって、まあ、主にどういった品種を作られてるんですか。おそらくですね、ムンドノボ、これニューワールドと皆さん呼んでますけど、ニューワールド、はい、かっこいいですね。ポルトガル語でムンドノボで、英語でムンドノボと、新世界、はい、新世界こういうのがあって、はい、それとイエローブルボン、あ、イエローブルボン、はい、これはですね、はい、昭和の終わり頃に、オラザーに住んでいらっしゃるワウケさんという方、はいはい、これはもともと高校の先生だったんですけど、はい、先生リタイアした後、はい、ブラジルに渡って、ブラジルに、はい、沖縄県人会を訪ねて行かれて、その向こうで、うん、下坂農園という日系の方がやってる農園があるんですけど、はい、そこでコーヒーの栽培技術を学ばれて、はい、そこから持って帰ってこられたのがムンドノボと、はい、イエローブルボン、ね、はー、でそれが今沖縄では全体的に広がっているんですけど、はい、でそのワウケさんの持ってきたものが今もうバーッて広がっちゃってるっていう、そうですね、はい、広がってます。で、もともと入ってきたティピカっていうものは気候的に合わなくて、いや、っていうものでも栽培する方が少なかったと、 あまりこう、はい、注目してなかったかと、で、まあ密かに栽培されているのが来たのがそのヤンバルに残ってたということですね。あ、でこれを、はい、まあ、まあ、いわゆる原種にものすごく近いものを、原種、ティピカが原種になりますんで、でティピカからの派生でこう、はい、まあ、ムンドノーボーができたりっていうことですよね。カツラができたりしてますんで、まあ、基本のティピカルのティピカですから原種を大事にして、正確に原種があるんですから、はい、大事にしていってほしいと思ってます。わ、それ聞くとちょっと鳥肌立ちますね。そうですよね。でも世界的に見てもティピカを栽培している地域は少なくなってきてまして、はい、あ、そうですか、ジャマイカとかハワイとか、はい、インドネシアではやってるんですけど、はい、どうしても病気に対する抵抗性がないので、
手越される品種に変わってきつつあるんですけど、はい、まあ、でももっとティピカで努力すれば、はい、あの病害地も防げますし、はい、それはここは日本の技術ならやっていけるんで、うん、技術も守っていってほしいと思いますね。はい、確かに病害虫っていう観点出ましたけれども、コーヒーの病気で例えばサビ病とかコーヒーベリーボーラーとかあるじゃないですか。ああいうのは沖縄には どうなんですか。いや、栽培のことに入ってきてないんですよ。あ、まだじゃあ、ま、だ 大丈夫なでも、はい、すぐ近くの台湾には、はい、あ、もう既然両方とも入ってきてますので、報告されてるんです。はい、それがもう近いですし、なんか僕すごいちょっと思ったんですけれども、沖縄県のコーヒー農家さんって豆もまあ貴重ですし、収量も上がらないってなるとやっぱり観光農園みたいなものを運営される方多いじゃないですか、うんうん、そうですね。そうなると台湾とかから来る病気のリスクって、そうサビ病ってもすごく感染、はい、しやすいんで高いですよね。まあ大きな農園は2つしかないんで、はい、そこのオーナーの方には注意してください。あ、はい、海外の方いらっしゃっても、はい、足元はビニールのことで履いていただいて、あ、はいはいはい、感染しないように最低限のことはやってもらってると思ってるんですけど、はい、まあ、いつ入ってもいいという状態なんで、はい、入ったら沖縄中湿度が高いんで全体的に広がるかもしれないんですけど、はい、今のところはまだ報告がないんで、はい、まあ、コロナで観光客の行き来がなかったことも幸いしてるんですけど、うんうん、今はまあ雪、ね、が始まってるので、はい、ぜひとも注意して、こういう関係者も行ったり来たりしてますので、そうですよね、はい、それは注意してやかましく言ってますけど、はい、でスリランカみたいな国になるような、ね、状況になったら大変ですもんね。はい、じゃあ紅茶作るかって沖縄県がそうなっちゃいますもんね、はい、それはせっかくのコーヒー農家が残念な、はい、あ、そうですよね。でちょっと品種についても軽く聞きたいんですけれども、はい、まあ、ティピカとかいろいろイエローブルボンとかお話しいただいてすごく勉強になってるんですけれども、なんか僕いろいろ豆を今購入させてもらって世界のところからで飲んでると、やっぱり SL とか、うん、まあ、ゲイシャとか、はい、パカマラッシュとか、はい、まあ、個人的に美味しいのはまだその全然初心者ですけれども、ああいった系統の品種って沖縄県での栽培ってどうなんですか。可能性はあると思うんですけど、やっぱし持ってきて環境適応性の試験も必要ですし、はい、品質も見なくちゃならないんで、それはやるべきな、うんうん、事例だと思いますけど、はい、なかなか時間のかかる話で、あ、それは持ってきていきなり海外から芸者持ってきていきなり同じような品質ができるかというか、はい、大きな間違いで、確かに標高も違いますもんね。標高はですね、はい、緯度の関係してるんで、はい、ここは沖縄は緯度が高い、あ、北緯度ですね、北緯、うん、26度ぐらい、そうですね、はいはいはい、それと標高とはあんまり比較できないんで、ここは緯度が高いということで、標高が低くても特に問題はないんですけど、はい、熱帯地方やったら標高が高い方が品質がいいと、あ、ということは特に心配することないと思いますけど、ただ土地も違いますし、あ、いろんなことが違うんで、うん、ゲイシャとかパカマロとか持ってきて、SLK とかもそうですね、ケニアで有名な品種ですけど、はい、うん、持ってきてトライしなくちゃわからないですよね。はい、そうですよね、はい、まあ、めちゃくちゃ、まあ、僕も果樹いっぱいやってて品種の力ってすごい大きいなってすごい感じているので、うん、そもそも品種にしか出せないああいった、まあ、酸味のキリッとしたような味とか、はいはい、あれをなんか沖縄でもちょっと作れて、で沖縄のさらなるこう味みたいな感じになるとそうです、ね、どうかなって思ってるところなんですけど、今のところその農家の方作ってましたけど、品種名を明確にしている農家さんはいてないわけですよね、はい、あ、今この沖縄の現状、沖縄の現状、ティビカとか、はい、ムンドノブダダっていうのは言われてないんで、はい、その品種混ざってる事実もあるんで、できるだけ分けて、この商品はティピカ、はい、でどういうプロセスやったということを明確にしてほしい。はあ、はあ、確かにそうですよね。プロセスもめちゃくちゃ長いですよね、はい、コーヒー収穫した後の。そうですね、プロセスもいろんな問題、はい、先ほど言いました湿度が高いんで乾燥がカラッとできない、はい、ですよね、はい、ナチュラルとか大変じゃないですか。そうですね、基本的にプロセスは、はい、水洗式ウォッシュとウォッシュド、はい、ナチュラル非水洗があるんですけど、はい、まあ、ファーメンテーションという工程はありますけど、うん、それを発酵ですね、発酵ですね、うまくして、その後乾燥、ウォッシュなら、
1週間ぐらい天気が良ければかかりますし、はい、ナチュラルなら逆に2週間ぐらいかかるんですけど、あ長いな。どうしても湿度が高ければカビが生えちゃうのがあるので、うん、はい、これは注意しなくちゃならない。あ、はい、まあ、乾燥機使ったり工夫されてる農家さんもいらっしゃるので、うん、はい、あの天日でやってほしいんですけど、そういう心配事があるので、はい、乾燥機になってると思うんですけど、そこは、うん、あの工夫しながらやってほしいと思いますね。そうですよね、まあ、収穫作って収穫だけじゃなくてその後もそのプロセスの過程があるっていうのが、はい、やっぱコーヒーのその、まあ、奥深さであり、まあ、楽しさであり難しさであると思うんですけど、沖縄のコーヒーの飲料自体の、まあ、そういったカッピングのなんだろうな、こう皆さんが思われてる、まあ、感想というか現状って どんな感じなんですかね。今昔に比べてすごい上がってるんです。それは確かに上がって美味しく飲ませていただきますけど、はい、まだまだ改良の余地はあって、あ、ね、ただ沖縄どれがどのプロセス、どの品種が沖縄の味っていうことはまだ分かってないわけですよね。まだまだ、じゃあこれからっていう、うん、ただそれを決めたらどうかという意見もありますし、決めないでここにやっていただくという意見もあるんで、はい、なかなか難しい問題、はい、大きな農家さん2つしかないし、細かいあの小規模の農家さんたくさんいるんで、どうこれから、うんうん、取り組んでいくか大きな課題だと思ってますね、はい、そうですよね。沖縄ってしかもまあ消費国でありながら、うん、ギリギリその、まあ、豊かな国で生産できるっていうすごい貴重な国というか、そうですね、なんかコーヒーっていろんな問題があるじゃないですか、はい、南北問題とかああいった問題に、まあ、深く、まあ、こう関われる貴重な位置の国なのかなって思うんですけれども、はいはい、なのでこういったコーヒーの生産文化すごく個人的に大事だなって思うんですけれども、うんうん、あのこの動画も見ていただいてる方でコーヒーちょっとやりたいよって思ってる人って多分ですけど、まあやっぱ山とかに植えっぱなしで、まあ、5年後とかに収穫できるんかなってちょっと思ってる方いるかもしれないじゃないですか、うんうん、それは大きな間違いですね。やっぱり苗、さっきのね、うなみさんって苗作りからやっていくのにならないし、はい、土地の問題もありますし、はい、でもそこをしっかりしたら100年持つコーヒーができます。あ、いや、皆、ね、僕たちの孫、はい、子供たち、孫、ひ孫の世代までコーヒーを持ってくれます、はい、だから永年作物で長い間あの頑張ってくれますので、はい、100年、うん、保てるという目的で苗作り一生懸命やってますので、はい、それだけの価値はあると思いますね、はい、いや、そうですよね。しかも、まあ、コーヒーって実は日本が世界で4番目に消費してるコーヒー大国じゃないですか、うん、で国産のコーヒーが作れる、まあ、唯一、まああの小笠原とかありますけれども、そうですね、小笠原規模小さいですけど、ね、はい、大きく作れるっていうことでなんかもう未来を開拓していく農業かもしれないですね。そうですよね、はい、この辺の行政の支援というかなんかこう、まあ、政治的なあの、まあ、サポートみたいなのって結構あるんですか。いや、これはまだないですよね。今日の勉強会も県の方、市の方来ていただいてます。あ、はいはい、こういうの初めて来ていただいたんですね。僕はもう 6,7 年こういう活動してますけど、はい、ご招待して来てもらったのは今回初めてなんで。あ、そうなんですか。で、いろいろ農家の方のご意見も、はい、問題点もお話して、あのこれからやっぱり業者の支援が必要となりますけど、はい、まあまあう、ね、はい、どういう支援になるかわからないですけど、うんうん、こういう活動には取り持っていただいた、はい、第一歩だと思っています、はい、それすごいですね、はい、皆さんのこう、まあ、地道な栽培と、まあ、頑張りで作っていくっていうところなんでしょうね。はい、もう深く感動してるんですけれども、あのちょっと今回めちゃくちゃここ面白いなって思ったのがコフィア族の話、はい、コーヒー塾でされてたじゃないですか。僕ああいうのめっちゃ好きなんですよ、まあ、起源というか、まあ、コーヒーってコフィアアラビカ、コフィアアラビカ、コフィア族のアラビカ種、はい、でコフィアカネフォラ、まあ、ロブスターとかもありますけど、でコフィアリベリカ、実はこの3個3原種じゃなくてめちゃくちゃコフィアなんちゃらなんちゃらっていうのが、あ、多いですね。このアフリカのあの W クレードとか、あの、はい、あるじゃないですか、はい、マダガスカルとかもそうですけど、まあ、エチオピアの方向とかもあの辺の原種の話ちょっとさらっとされてて、そうですね、めっちゃあの辺めっちゃ面白いです。 あれ面白かったね。でもね、コフィアアラビカじゃなくてもカフェインの量も少なくて飲めるやつとか見つかってるんですよね。見つかってますね。まずお話したのは、はい、モザンビーク、私の会社のモザンビーク、はい、事業してますので、はい、その中でカフィアラセモサという。ラセモサ。ラセモサ。はい。実際にありますね。面白い。すごく小粒なんで。小粒。はい。ね、はい、でもカフェイン量が半分。
嬉しい。嬉しい。はい。それが非常に貴重で、はい、実際栽培してるところあるんですけど、はい、残念ながらモザンビークの北部なんで、はい、まあ、テロが、まあ、天然ガスが出ると。ああ、はいはい。テロが起こってますので、なかなか日本人近づいていけないというのがあります。残念ながら、はい、あの平和な時は何回も行って、はい、あのすごく暑いところで栽培してるんですけど、はい、それで少し中買ったりしてましたね。はい、で、あのぜひ平和だったら、復活したいと思ってる。ただ小粒なんで、はい、小粒なんで通常の焙煎機 の、はい、の穴にこぼれちゃうんですよ。網目があって全部こぼれちゃうんで、あのコロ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 やるやつですか。そうです、そうです、はい、あ全部落ちてくるんだ。 それを工夫しちゃダメだっていう課題はあるんですけど、はい、まあ焙煎機選べば、できるんで、はい、可能性があると思ってます。はい、もう一つ今注目してるのは西アフリカのシエラレオナという国、はい、あんまり馴染みのない国ですけど、ここにステノフィーラーという品種が、ステノフィーラー、あー以前からあったんですけど、はい、あのアラビカ、はい、2050年問題で最近すごく注目されて、はい、そのだからシエラレオナ政府はプロテクトしちゃってサンプルを出さない。あ、はい、欲しかったら飛んでこいという、あの欲しかったら持っていくから洪水出すとかそういうこと言っちゃうんで、うん、なかなかサンプル出てこないんです。財産ですもんね。そうですね、原子がある地域っていうのは。そうしたらもう だったら一緒に栽培しちゃえということで、はい、僕と友人と現地 の、はい、政府系のとことを組んで、今ステノフィーラーの栽培をやろうとしてるところです。わー、来月にめっちゃ楽しみ。来月に今苗作りやってもらってるんですが、はい、来月に移植してもらうと。はい、これも非常に熱帯で取れる非常に美味しいコーヒーと言われてるんで、ぜひ商品化して日本に持ってこれたらと思ってます。うん、はい、本当ですね。そしたらカネフォーラじゃなくて、はい、こういったアラビカの別種の、まあ、はい、とても品質がいいとされている新しい新規のもの。そうですね。でサビ病とかに耐性のあるもの、はい、ありますっていうものを、まあ、見つけてここに導入してってくるっていう人も必要ですもんね。必要ですよね。三毛木先生がぜひこれ結構やってるということです。数年後にはサンプル出来上がると思ってます。うわ、日本に持っていきたいと思ってますし、はい、逆にそういう趣旨を、長い趣旨は持ち出せないけどですよね。チャンスがあればここでも栽培したいと思ってますけど、はい、はい、美味しいコーヒーなんで。美味しいコーヒーか。カネフォーラとかリベリックはね、はい、なかなかね、あ、美味しい、美味しくて好きと好きと感じる方もいらっしゃいますけど、うん、なかなか美味しくない。飲んでみたいな、飲んでみたいですね。はい。あの、カネフォーラもインドネシア長かったんで、はい、中断してましたが長かったんで、カネフォーラ、彼はカネフォーラ飲みますけど、はい。最初の一口は美味しいんですけど、冷めたら美味しくないと。はい、ああ、気持ちも冷めるんですね。はい、リベリカを飲むに値しないという。ああ、はい。美味しいリベリカもできてるらしいですけど、ああ。せっかくいいアラビカがあるのに。そうですよね。思ってますし、まあまあそれよりは、うん、セノフィーラとかラスモさんを持ってきたら、うわ、別のコーヒーが、新しいコーヒーが出せるんじゃないかと。はい。これは僕もそういうの好きなんで、うんうん、今アフリカで取り込んでる、はい、ことですよね。すごいですね。僕ちょっとパパッと調べたんですけど、この辺の別種の話、夕毛に多いですってあるじゃないですか。はい、あれがアラビカ種の親になってるんですよね。夕毛に多いですと。なんだっけ、もう一つが考案してアラビカができた、はい、アンソニー。でもまあこれ僕が調べた結果だとカネフォーラとの交雑じゃないかみたいな言われてるんです。ユーゲノイズとカネフォーラを交雑して、ね、自然に交配してできたのがアラビカと言われてる。あ、ですよね、はいはい、そういう論文もあります。あ、はいはい、なかなか、まあ、あの確証ないでできないんですけど、うんうん、そういう論文があって、うん、そこから、まあ、DNA のとか染色体の話でやるんですけど、はい、そこからできたのがアラビカ種、はい、エチオピアのスーダン寄りのところができたと言われてますけど、はい、エチオピア、はい、はい、あそこですね。6世紀ぐらいに見つかって。そうですね。でカネフォーラが見つかったのが1800年代後半っていう、ね、ちょっと面白い、ね、ザイルで見つかってますけど、はい、だからあら当時の問題で解体したアラビカはサンビューに弱いということ で、ね、カネフォーラが見つかって、はい、インドネシアに持って行って、はい、栽培が広がったということが言われてるんですけど、はい、で今世界の、ね、産地のどんどんいろんな場所でカネフォラの割合が増えていってるっていう現状もお聞きして、うん、あ、ちょっとこれ世界のコーヒーちょっとまずくなっていってんじゃないのって。まずくなってますちょっと、はい、残念ながら、残念ながら、はい、ね、美味しいのを探して飲まなくちゃいけないですし、そうですね、沖縄も使っていかなくちゃいけないですよね。はい、沖縄もそのね、
まずくなる方向にあんま行きたくないですもんね、うん、せっかく作るんだったら。せっかく作れるんですから、はい、アラビカ、それもティピカ作れるんだから。ティピカよ、大丈夫、それを大事にしていってほしいですね、はい、うわーすごい、なんか今日めちゃくちゃ感動的ですね僕この話めっちゃ好きでしたもん。あ、はい、もうちょっとゆっくり話してよかったはい、あの第3期はこっち、私1回目に、はいはい、多分いろんな人寝るかなと思うんですけど、そうそう、はい、僕これ好きなの、それがスッと飛ばしましたけど、はい、あ、スッと飛ばされたと思って、はい、そうなんや、ね、こういう原種が見つかって交配することによってまた大病性のある、まあ、美味しい品種とかの作出もできますし、そうですね、できますね、それが、はい、基本となって DNA 鑑定とかしていろんな次のステップに進めるんで、うん、あとエチオピアの子たくさんあるんですけど、まだ全然品種分けされてないんで。あ、そうなんですか。それも課題なんで、まあ取り込もうとはしてますけど、はい、うん、なかなかエチオピアの政治状態良くないんで、はい、例えばイリガチェフというのが有名なんです。ああ、イリガチェフ、はい。植物学的に見ても全く違う。あ、葉っぱも違うし、はいはい、実の形も違うんですよ。はいはい、全然皆さんには分かってない話なんで。どういうことですか、イルガチェフのここで作ったものとここで作ったものが違うよって話ですか。はい、イルガチェフの品種があるんで、はい、それをちゃんと表に出してほしい。品種名もないわけですよ。はいはい、ああ、はい、はい、で最近イルガチェフの地区で作ったティピカとか出てるんですけど、また違う大人しい味なんですよね。はいはい、イルガチェフはもっと野生的な味がするんで、はい、イルガチェフの品種をちゃんと明確にしてほしいと。あ、じゃあコロコロ僕らが飲んでるものって変わってる可能性があるってことですか。はい、そのイリガチェフの地域でも品種が違ったら全然味変わってきますので。ああ、はい。イリガチェフの果実はね、実の下にペット尻尾みたいなのが3、4枚出てるんですよ。あ、そうなんですか。これは植物って見てくる、はい、これはでも珍しいんで、そういうのを分かってほしいですし、はい、もちろん味のね、すごくエチオピアで一番有名な原種について、はい、有名なイリガチェフなんで、はい、そういうのも大事だと思ってますし。そうですよね、はい、そこら辺の品種の話すごい、まだまだエチオピアには分からない名前のない品種がたくさんあるんで、うん、はい、それをまあ人生最後の仕事にしたいと思ってるんですけど、おなかなかサポートしてる、はい、大きなプロジェクトになるんで、はいはい、なんかしかもこれもちょっと三文木先生に話したかったのが、コーヒーアラビカ種でこのコフィア族、あれ実は高受粉なんですよね。もそうですね、この全体的に見ると。全体的にそうですね。で、そのアラビカ種が出てきて、染色体数が22本から44本に倍数になって、はいはい、なんか知らんけど、自家受粉できるようになったみたいな。あれ面白いですよね。面白いですね。他の。なんで自家受粉になったか、はい、僕もよく説明できないですけど。なんでか、すごいめっちゃ気になってて。めちゃ面白いですけど、はい、なかなか論文も出てこないですし。はい、研究してる人も少ないだと思うんですけどね、はい、アラビカは、うん、97% は自家受粉だと思います。はいはい、でも高受粉する場合もあるんで、それは気をつけなくてもいいんですけど。そうですよね、他人の花粉を受け入れることもできるし、自分の花粉も受け入れることができるっていうことですよね、はい、ほとんどが自家受粉なんですけど、コーヒーって種発種して結実まで、まあ、早いじゃないですか、うん、で種で基本増やすっていう栽培じゃないですか、はいはい、こうなってくるとまあ自家受粉できるとて若干ばらつきとか。そうですね、だから品種を固定するためには挿し木を使って。挿し木、はい、クローンをその唾液カットバックしちゃってもいいですけど、唾液に接ぎ木するわけです。ああ、はいはいはい、そしたらクローンですから完全な同じ品種になりますよね。はい、そうです。そしたら安定的に品質が担保できますよね。はい、そういうことも必要だと思ってるんですけど、まあそこまでちゃんでもアラビカでね、はい、ただですね、例えばケニア、新しいルイル11という、あ、はいはいはい、からサビ用に抵抗性があるのでちょっと品種が落ちるんですけど、はい、病気に強いということで、うんうん、元の SL の28とかカットバックして、そこにルイルを接ぎ木してるわけです。ああ、はいはいはい、だからあのルイル11は高受粉だから種子繁殖していると何世代に突然ロブスターの血が出てくるという。ああ。と言われて。ルイル11っていうのは雑種なんですか？雑種です。アラビカとカネフォラ。カネフォラの雑種で。はい、ああ、なるほどですね。第一世代は問題ないですけど、はい、世代進んでいくと、うんうん、昔のロブスターの血が出てくる。ああ。それじゃ困るんで、第一世代のルイル11を接ぎ木していく。ああ、F1 だけを。そう。はいはいはい、はい。そういう活動をしてますよね。
すごい、めっちゃ面白いですね。そういう話はなかなか皆さんの場合はできない、ね。ああ、寝るかもしれないですね。こういう話出てよかったですけど、はい。いや、めちゃくちゃ面白いな。コーヒー深いな。川島さんとかも、まあ、コーヒーハンターと言われてる方も、ね、一緒にこういった原種が探しに行かれる。ああ、そうですね。一緒に、UC 時代。UCC 時代。一つ上の先輩だったので。ああ、先輩。はい、20年間仕事してましたし、あーすごい、いろいろ有志的なプロジェクト組んで、はい、マダガスカル、マダガスカル、マスカロコフィアというどこかあるんですけど、はいはい、野生のコーヒーがあって、はい、それをフランス政府が援助して研究してたんですけど、はい、援助が途絶えちゃって、あそうですか、マダガスの政府と、はい、あの UCC と組んで、はい、プロジェクトやっていただきました、えー。それはマダガスカルのマスカロコフィアの品種、はい、野生種なんです。野生種、はい、カフェインがないって言われてます。おただ美味しくない、はい、ああないからカフェインが、それとアラビカ、はい、ブルボンがあったんですけど、はい、マダガスカルにあるブルボンを交配して、はいはいはい、やろうというプロジェクトをやって、数年かなりやってもらいましたけど、なかなか成果が出なかったですね、はい、あそうなんですね、美味しいカフェインレスのコーヒーを作ろうとしたんですけど、はい、あじゃあ天然デカフェみたいな感じですか。そうですね、はい、デカフェのマーケットは10%、アメリカではもっとあるので、はい、日本も受けてますので、はい、女性の方なんか、ね、はい、デカフェ飲まれますんで。そうですよね、はい、あの妊娠してる時とか飲めないとか、ね、カフェインそもそもちょっと手がしびれやすいとか、はい、あるじゃないですか、はい、でそれで頑張ったんですけど、なかなか難しかった。あ、まあ、遺伝子組み換えなんかは、アフリカはネガティブなんで、できしなかった。あ、そうなんですか、うん。あ、じゃあ GMO はあんまりないんですか。あの、触れなかったです。あ、本当ですか。それ技術も持ってるとこともあ、あの、研究してたんですけど、はい、アフリカは、あの、そういうの反対の国で。ああ、そうなんですね。はい、はい。それはしなかったですね。で、あと面白いところでは、レユニオン。あ、レユニオン。フランスのレユニオンという国、海外研究であるんですけど、はい。ブルボン島って言われてたところですね。そうですね。はい、ブルボン、ブルボンには 2種類あって、ブルボン、はい、ロンドと。ブルボン、ポアンツーとあるんです。はいはい。ポアンツーはほとんどマーケットに出てこなかったんで。ああ、はいはい。コーヒーの本しか出てこなかったんで、おもろで、川島氏と一緒に、はい、1999年に行きまして、はいはい、世界が滅亡するって予言された年ですね。そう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 、はい、ノストラダムスのね、あの、はい、2000年問題、はい、あのパソコンが故障するんじゃないかと、はい、なんか知らんけど会社行ってスタンバイしましたけど、はい、会社の役員というか、はい、おもろ上ばっかり行っても全然できないのに、はい、正月1月以前行ってましたけど、はい、でまあ99年に関しましたと現地に行って、はい、すごい、フランス、はい、レユニオンの農業局、はい、部長さんにやっても、はい、そんな話知らない、はい、でまあそこからいろいろ説明して何とか調べるということで、はい、フランスの、農業技術熱帯農業研究センターが、はい、シラードという組織があるんですけど、はいはい、そこからも、シャリエ先生という有名な方いらっしゃる、はい、レオニアに来ていただいて一緒に調べてもらって、はい、全島で13本ピュアなブルボンポアンツが見つかって、はい、あそうなんですか、でそれをもとに組織培養で増やして、はいはい、なんとかマーケットを出せるように、うん、はい、まあレンジで持っていただいてますけど、日本は油脂単独で年に1回持ってきてますけど、うんうん、すごくポアンツですから、トカットというフランス語でトカットの意味なんですけど、はい、そういうお米みたいな稲みたいな形でした、はい、まあカフェインも少なくて美味しいんですけど、はい、それを商品でした。あそうなんですか、ね、すごい、はい、めっちゃこの辺の話めっちゃ楽しい、はい面白いのは、はい、僕栽培よりこういう歴史とか、なんかいろんな品種の話の方がちょっと好きなんですよ、うん、実は面白いのは、はい、皆さんごめんなさい、今は有名なコピーロワックというのが、インドネシアの、はいはいはい、インドネシアに駐在してる時に、はい、まあ、農園のマネージしてましたから、はい、ジョイントメジャーの片側が、はい、アメリカの会社に持って行った、アトランタに持って行ったと、はい、あはい、あのコピルワーク、コピルワークは、はい、知らなかったんですよ、はいはい、日本も買わへんかということで、はい、自分のところの農園、あの直営農園がありましたので、はい、労働者にあのコピルワークの、はい、うんちの形をしたコーヒー、あジャコウネコのうんちですね、そうですね、はいはいはい、探してもらって、はい、それで1キロ、あ100キロ、はい、100キロ、はい、おでキロ1万円キロ1万円100ドルかキロ100ドル100ドル、まあ、1万円ぐらいの時代でしたから、はい、100万円100万円で世界一高いコーヒーとしてですね、
けど、今じゃ沖縄のコーヒーが高いんですけど沖縄のコーヒー、いくらですか沖縄のコーヒー5万円5万円5倍、コピールワーの5倍。今じゃね、はい、インドネシア数多くコピールワークありますけど、はい、ロアック、ジャコネコオーリーに買って、はい、餌を餌としてこういうチェリーを与えて、はいはいはい、非常に反対意見もあるんですけどね。あ、その動物保護観点から。そうです。はい。で、そういうのが出回ってる。でもそれも高値で売ろうとしてるんで、はいはい。ちょっと問題だと思ってますけど。あ、そうなんですか。はい。今じゃフィリピンでもそういうコーヒー出てますし、ベトナムでもそういう。あ、そうなんですか。いろいろ。で、動物がかじった後。かじったじゃない、飲み込んだ後。飲み込んで。で、こう、内臓で発酵して。美味しい、はい、と言われるんですが、まだ美味しくはならない。珍しいコーヒーで、当時はマスコミにも取り上げていただきました。あ、ですよね、はいはい。そういう面白いこともやったことがあります。あれって、豆自体はカネフォラを使ってるんですか？いやいや、アラビカ。あ、アラビカはジャコネコ。うちはインドネシアアラビカ。あ、そうなんですか。他の企業はロブスターでやってるかもしれない。インドネシアっていうとなんかカネフォラのすごい。そうですね。でも標高の高いところはアラビカ残ってましたし。あ、そうなんですか。私が言ってたスマトラの、はい、マンデリン地区は、はい、アラビカ入ってましたんで。そうなんですね。標高の高い1000メートル以上の高い標高のところでやってました。はい、あ、もうインドネシアの熱帯ですけど、冬は、冬じゃない、夜は寒いぐらいのところで。ああ、はい。うん、トラとかゾウが出るなんとかって。危険。猫食われる。猫食われるっていうか、あれって、マングースみたいなやつなんですか？あの、ジャコネコ。あ、ジャコネコはね、はい、そう、マングースよりもっと小型の。はい。はい。猫っぽくないですよね。顔とか見てもちょっと。イタチっぽい。イタチっぽい。はい。はい、それ捕まえてきて、その写真撮ったりしてましたけど。すごい。うわぁ、面白そう。まあ、若い頃いろんな挑戦してましたけど、ね。はい。いや、コーヒー面白いですね。うわ、コーヒー47年、47年間になりますね。67ですからね。すごいな。三本木先生がコーヒー、いろんなコーヒー、それこそもう世界中の飲んでらっしゃると思うんですけれども、はい、これだけはこう心に染みたなというか、思い出の一杯みたいなのってあったりするんですか？あー、そうですね。まあ、いろんなコーヒー飲んできてますけど。ですよね、はい。私、誰と一緒に飲むか。ああ。それが一番大事じゃないですか。コーヒーはね、美味しいのはね、分かってるし。ホットやな、今日は。どこの店のコーヒーを私は知ってるんで。はい。もちろん、川島さんのメカフェイトのコーヒーも大好きですし、はい、あ、他のコーヒー会社のね、コーヒーも大好きなんですけど。はい。美味しいコーヒーは分かってるんで。ああ。誰と一緒に飲むか。はい、ああ。これが非常に。はい。息継ぐ先か。息継ぐ先だと思ってますね。ありがとうございます。はいはい、最後そういう話しちゃいましたけど、いや、めちゃくちゃ勉強にもなりましたし、めちゃくちゃ面白かったです。第3期ちょっと学問の、そうですね、第一週とか、はいはい、めっちゃ面白いと思うんですよね。もちろんその辺は専門なんで、はい、ですよね、詳しく話します。はい、そういうところちょっとめっちゃ聞きたいですね。はい、はい、あ、船見さんもすいませんでした。いやいや、ちょっとついていけないすごいすごい専門家が、はい、素晴らしいです。はい、くなみさん的にはどうでしょう、沖縄のコーヒーの未来性、まあ、作っていくってことになるとは思うんですけれども、はい、このあたりの、まあ、実現可能性というか、はい、まあ、そうですね、はい、思いというか、どうでしょう。はい、まあ、コーヒーのチェリーを生産することはいいと思うんですけど、収穫してからもうすぐに発酵が始まって、さあどうやって加工していくかっていうところだと思うので、僕は生産に注力していきたいなっていうのもあるんですけど、もうこれから県内のコーヒーとしては、まあ加工場というか出荷場というか、そういった何かこう大きな施設とかがあれば安心して、僕もなんかもっともっと生産に注力したいなっていうところもあったり、あとは行政的な支援とかもやっぱり必要になってなってくるというか、あったらやっぱり、もともとやりたいって思える農家さんとか増えて、もともといいコーヒーがみんなこう作っていくっていう、いい、この動きになってくるのかなとは、うん、はい、思っています。まあ、農家さんが増えたらそういう行政の支援もできてくるかもしれないですね。ですよね。母数がまず、ね、はい、はい、そうですね。必要ですもんね。はい、ちょっとコーヒー学術対談が面白すぎて、またちょっと三本木先生、またどこかのタイミングで、はいはい、うちらのチャンネル、ぜひ、はい、教えてください、コーヒーの。はい。はい、
で、今回はコーヒー栽培、塾ということで、まあ、名護で、開催、名護の中山コーヒー園さんですかね。で、開催されてるんですけれども、僕も参加させていただきました。で、まあ、第2期はもう申し込み終わってるんですけれども、第3期がまた来年あるんですかね。はい、計画したいと思ってます、はい。はい、もうめちゃくちゃ面白いので、ぜひこれからコーヒーやりたいよとかで、今やってる人も、かなり、まあ、知識上がると思いますし、コーヒーのそして仲間ができるっていうことで、めちゃくちゃいい勉強会だと思いますので、塾だと思います。ぜひ、皆さん、来てください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、で、サモギ先生の、Facebook がいいですかね、もし。ああ、そうですね。まあ、この、ね、こう、プロフィール。はい、はい。見ていただければ。はい、じゃあ、皆さん、概要欄から、ぜひ、サモギ先生の Facebook ありますので。はい、簡単に見つけられる。今日は、名護市役所。はいはい。写真撮ってあ、改築される。投稿にね。改築されるらしくて。はい。ああ、じゃあ。横のホテル泊まってました。はい。まあ、名護の、じゃあ、改築される前、改築され中なんですか？される前。まだこれからです。される前の役所の写真が載ってるのが、サンボンギ先生の、はい、まあ、本物のアカウントってことですね。はい。はい。はい、ぜひ皆さん、フォローしてください。よろしくお願いします。花見さんもインスタグラムでいいんですかね。そうですね。もしよかったら、はい。はい、ちらほら、コーヒーの栽培のことを載せておりますので、はい、よかったら、はい、はい。お願いします。ありがとうございます。ぜひ、フォローしてみてください。よろしくお願いいたします。ということで、今回は、めちゃくちゃ勉強になりました。ありがとうございました。ありがとうございました。勉強になりました。ありがとうございました。ありがとうございます。皆さんも面白い、ためになったよっていう方ですね、ぜひ、コメント、いいねボタン、よろしくお願いいたします。ぜひ、コーヒー盛り上げていきましょう。はい。よろしくお願いします。ありがとうございました。ありがとうございます。バイバイ。